アイストロメリアですか？アマナたちの作る詩でアルストロメリアらしさを出すんだよね。ちょっと張り切りすぎかもしれないな。青い空と白い雲。そんな歌詞じゃダメだよね。こうして見ると私たちバラバラだよね。野菜からできてるんだ。めっちゃ美味しい。本当ね、プロモーション用にもらったけど普通に美味しく食べちゃってる。ちょっと早く集まって次の食リポの予習をしてたんです。ベジタブルクリームパフェ、そろそろ食べ終わるから出られるよ。はい。チェンコたちがモデルの SD キャラ、読み方はアイストロメリアですか？AI。特に今のところはありません。あ、でも、もしご都合がよろしければで結構なんですが、彼女たちが動いているところを見せていただいてもいいでしょうか？
すごいね、動いてる。あ、確かに。うん、ちょっとだけここ早く回ってる。少し前の私の癖かも。そうですね、そうしていただけると助かります。天候土地より癖直しやすい。なんか不思議な感じするね。そっくりだけど違ってて、それだけのいいところある。似てるかも。ふかふかベジタブルクリームパフェ。おいしい。このプリンやっぱおいしい。安心の味だね。そうみたい。ごめん、あとはお部屋で食べるね。この子たちがこれから踊って歌って成長していく。なんだか不思議な気分だな。コピーされて恥ずかしいとか、私も負けていられないとか、そういう気持ちもっと感じるかなって思ってたけど。私、自分が思っていたよりもタフみたい。いけない。寝落ちする前に問題なし進めてくださいって連絡しておかないと。
アルストロメリアらしくですか。面白そうなお話だと思います。でも、天下作詞とかそういうお仕事自信ないかもです。そうですね。あの、歌詞を私たちが作るということは、アマナちゃん、テンカちゃん、私の3人で合作という形になるのでしょうか。それとも3人がそれぞれに作り、誰か1人のものが採用される形でしょうか。ですね。ありがとうございます。プロデューサーさんが謝ることじゃないよ。クライアントさんにもいろいろ事情がありそうだったし。作詞だよね。やってみたいけど、アマナちゃんとやれるかなっていう不安もあるかも。私も挑戦してみたいと思っています。でもその上で、切り張りでアルストロメリアらしさが出せるのかなという不安と、あと一つ、ありがとうございます。せっかく私たちが詩を書くのなら、自分たちでも歌いたいとも思ってしまって。アマナも千雪さんと天下ちゃんの書いてくれたし、歌いたいな。て、天下もそう。プロデューサーさんはこのお仕事どう思う？プロデューサーさん、アマナは挑戦してみたいな。いろいろ生意気を言いましたけど、プロデューサーさんがそうおっしゃるなら、私もやってみたいと思います。天下もできるかわかんないけど、なあちゃんと千雪さんがやるなら頑張りたい。
すごいなぁ、作詞家さんって。アルストロメリアの曲も、他の曲も。こんな言葉、どこから湧いてくるんだろう。アマナたちの作る詩で、アルストロメリアらしさを出すんだよね。難しい。本屋さん、驚かせちゃったかな。ちょっと、張り切りすぎかもしれないな。でも、前から興味のあったことだもんね。どんなフレーズを曲に乗せよう。青い空と白い雲、そんな歌詞じゃダメだよね。時間結構経ってるのに何も思いつかない。あ、黒いカラスが。あ、これも違うよね。作詞のお仕事はなかなか進まなくて、場所を変えたら何か思いつくかなって考えたんだけど全然ダメで。ごめんね、プロデューサーさん。興味があるって言って仕事を受けてもらったのに。いろいろあると思うんだけどね。やっぱり一番は、みんなが思うアルストロメリアらしさって何なのかなって。でも考えれば考えるほどわかんなくなっちゃって。それで大丈夫なのかな。そっか、プロデューサーさんがそこまで言ってくれるなら間違いないね。ありがとう、プロデューサーさん。気持ちが楽になったかも。でもモヤモヤがなくなったんだもん。全然違うよ。あ、今のお話、天下ちゃんや千雪さんにしてもいい？夕方みんなで相談しようってことになってるんだ。
頭を使うと甘いものが美味しいね。ねえ、いつもより体が求めてるって感じ。プリン食べ終わった。てんか、ケーキ取ってくるね。あ、このショートケーキめっちゃ美味しかったよ。生クリームたっぷりでいちごがいっぱい挟まってて、スポンジもふわふわで最高だった。ありがとう、絶対取ってくる。どうしたの、ちゆきさん。ううん、大したことじゃないの。アマナちゃんってショートケーキみたいって思ってたから。え、そう？アマナと似てるかな。華やかで美味しくてみんなに好かれる。それにほら、ショートケーキってどこのお店でも真ん中だったり目立つところに置いてあるじゃない。ちゆきさん、褒めすぎだよ。ただいま。なあちゃん、嬉しそう。うん、ケーキに例えるとアマナはショートケーキだってちゆきさんに言われたんだ。あ、なんかわかる。だったらちゆきさんは、なんだろう、なんか大人なやつ。私、大人かな。でも嬉しい。さっき食べたゴルゴンゾーラの蜂蜜タルトもちゆきさんっぽい気がした。おしゃれで品があって美味しくて、もう一回食べに行きたくなっちゃう味。なんだかこういうのくすぐったくなっちゃうけど楽しいね。てんかちゃんは何だろう。さっき食べたチョコレートムースとかかな。ああ、わかる。このお店の表面がコーティングされてるタイプだけど、食べてみると中身がとろっとろに優しい味で、ってなるの。そう？てんか、そんな感じ？ちょっと違う？違うっていうか、てんか、自分だと、この紫色のモンブランとかかなって。あ、そっちの方が合ってるかも。いろんな色のチョコやマシュマロがいっぱいついてるし、てんかちゃんがそう思うのもわかるな。に3人分揃ったね。並べて写真撮ってツイスタにあげてみない？賛成。こうして見ると私たちバラバラだよね。うん、でもアマナはこういうアルストロメリアが好きかも。うん、天下も。ねえ、二人に聞いてほしいことがあるんだ。プロデューサーさんと話したことなんだけどね。なになに？感じで。どうですか。
じゃあ、こう。にぃ。視線は、タブレット?けど好きなものでいいってだからアイストロメリア。初めて使いました。こういうのあるって知ってたけど。でもアームスタンド便利って分かったから、この後買おうかな。全然進んでない。でも明日はもうちょっと頑張ってみよう。にぃ、アームスタンド、すごい便利。タブレットを見ながら、スマホいじれる。もらって、よかった。よし。今日こそ、いいの、考える。アイストロメリアのダンスに合う天下らしい歌詞。アイストロメリア楽しそう。
かも。楽しまなきゃね。できたうん、5時もなさそう。よし、プロデューサーさんに送信と。大変だったけど楽しかったな。このお仕事もっと前に受けてたら今より焦っちゃってた気がする。作詞家さんってすごいって思ったけど、少しでも近づかなきゃとか無茶なことは考えなかったもんね。ちょっとずついい感じに慣れてたらいいな。悩んじゃう。ここはやっぱり王じゃなくてガがいいかな。うん、できたけどもう一晩寝かせてみようかな。いろいろなこと根っこから考えてたら、なんだかゴルゴンゾーラのチーズタルトみたいな味になったような気がするのよね。私は嫌いじゃない味なんだけど、皆さんにおすすめするには蜂蜜がちゃんとかかってるか不安になるでも二人の言葉が背中を押してくれてる気がする。嬉しいな。うん、プロデューサーさんには朝にもう一度見直してから打ち込んで送ろうっと。了解だよ、プロデューサーさん。で、多分大丈夫な気がする。私も同感。うわ、すごい滑らかな動き。歌声も自然で、この前と全然違う。ねえ、それにアマナたちらしさがちゃんとあってすごい成長。プロデューサーさん、さっきのお話ですけど、歌詞を変える必要はないかなって私は思います。むしろ動きも歌も私たちに似せてきているから前より合ってるなって。うん、アマナも同じ気持ち。でもこうやって見ちゃうと自分たちで作ったし歌ってみたくなっちゃうな。そうね、プロデューサーさん、私たち同じ曲をもらってもアイストロメリアとは違う歌になると思うんですよね。うん、天下たち歌詞作っててちょっと変わったと思うから、アマナたちの表現するこの歌をファンのみんなに見てもらいたいって思うんだ。
最初よりめっちゃ成長してて頑張れって思っちゃった。わかるなぁ、アマナちゃんの気持ち。でもキャラクターが私たちによく似てるから、励ましながら不思議な気持ちにもなったりしない？する。ファンのみんなもこんな気持ちなのかな。アマナはそうなんじゃないかなって思ったかも。みんなってきっと、ファンのみんなはこの番組どう受け止めてくれてるんだろう。そうですね、私もいくつか見つけましたけど。でしょう。それでは、アルストロメリアとアイストロメリアの共演決定に乾杯！乾杯！熱い紅茶で乾杯も素敵ね。冷たい飲み物みたいにグラスを合わせることはできないけど、
代わりに二人がそろそろってカップを持ち上げてるの、なんだかいいなって思うの。ふーってしてから飲むの、冬って感じするよね。ほっこりする、収録も楽しみだね。 CD もダブル名義で出るって、本当にプロデューサーさんのおかげだね。どんなジャケットになるのかな。アイストロメリアと合成されるまで私たちにもわからないから、サンプルが来るまでのお楽しみね。うん、でもきっと絶対かわいい。アマナもそう思う。はい、大丈夫です。ありがとう。ありがとうございます。おいしそう。ベイクドチーズケーキの上にレアチーズケーキが乗ってるんだ。これ一口で一緒に食べていいのかな。別々でも大丈夫だと思うけど、多分一緒に食べた方が美味しいんじゃないかな。そっか、じゃあ一緒に。チーズめっちゃ柔らかくて、ベイクドチーズはチーズって感じする。チーズケーキ別々でも美味しいけど、美味しいもの一緒になったらもっと美味しい。一緒になったらか。ねえ、どっちがどっちだと思う？ベイクドが私たちか、それともアイストロメリアかって。どっちかって言ったら下で台になってる方がアマナたちかな。天下はレアチーズが天下たちだと思う。生だから。どうしよう、どっちも説得力あるな。ちゆきさんはどっち？そうね、迷うけど、どっちがどっちでも一緒に食べたら美味しいのは同じってことでどうかな。どっちもなんてずるいよ。アマナたち真剣に考えたのに。でも楽しみだよね。アマナたちアイストロメリアにはできないことをやるつもりだけど、きっとアイストロメリアもアマナたちにはできないことをやってくれると思うし。うん、だから美味しくなるんだよね、ダブルチーズケーキ。頑張ろう。それで終わったら笑顔で打ち上げしようね。うん、今度はプロデューサーさんも一緒にね。なんだかちょっと緊張しちゃう。私の書いた歌詞、私とハモる部分があるし、天下も。でも歌詞は間違えない自信ある。ね、アマナたちが作ったんだもん。はい、はい、
歌詞。ダンスに合う歌詞。アイストロメリアナ。なあちゃんとちゆきさんも頑張って考えてるから。てんかも頑張らなきゃ。人、自分らしい歌詞にすればいいって言ってた。天下らしい歌詞。天下らしいって、なんだろう。天下らしいもの。お昼ね、ゲーム、デビタロ、なんか思ったより難しい。わかりません。あ、ごめんなさい。歌詞、全然進まなかった。もう、天下も、事務所で続き、しよう。お疲れ様です。あ、天下ちゃん。ちゆきさん、お疲れ様。お仕事の帰り？そうなの。天下ちゃんは？その、天下は…そっか、天下ちゃんも歌詞作り頑張ってるんだ。うん、でもうまくできなくて。天下らしさってなんだろうって考えても難しくて。そうよね。自分らしさってなんだろうって考えてみるとすごく難しい問題だもんね。うん。ねえ、天下ちゃん。天下ちゃんがさっき見せてくれたノートに書いてたのって、お昼寝、ゲーム、デビ太郎だったよね。うん。それじゃあ、そのワードを選んだ理由を考えてみるっていうのはどうかな？選んだ理由？うん、それを突き詰めて考えてみるの。その理由が何なのかが分かれば、天下ちゃんらしさを知るヒントになるんじゃないかな。ちょっと
難しいかも。でも、ありがとう。てんか、考えてみるね。どういたしまして。菓子作り、お互い頑張ろうね。中期さんも、頑張って。より難しくって。ありがとう、心配してくれて。うん。でも、天下、せっかくだからちゃんと考えたいかな。アマナも。はーい。それでどう？天下ちゃんは今どんな感じ？あのね、天下、事務所で千雪さんに会って。うん。天下、天下らしいって思うワード。何個かノートに書いてて。そしたら、千雪さんが、そのワードを選んだ理由、考えたらいいんじゃないかって。そっか。そういうやり方もあるんだね。なあちゃんは？アマナもまだ全然できてないんだけど、今は、まず好きなものを書き出して、どういう共通点があるのかなって考えたりしてるかな。そっか。好きなもの。難しいよね、歌詞作りって。アマナたちが今まで歌わせてもらってた曲の歌詞も、作詞家さんが一生懸命考えて作ってくれたものなんだよね。うん。作詞家さん、すごいって思った。でも、それだけすごくて難しいものを任せてもらえたんだから、頑張らなきゃ、だよね。いい歌詞が作れるように。天下も、もっと頑張る。頑張ろうね、天下ちゃん。今日疲れた。ダメ。このままじゃ寝ちゃう。なあちゃんも、頑張ってた。天下も、もっと、頑張らなきゃ。アイストロメリアの、ダンスに合う、天下らしい歌詞。アイストロメリア、楽しそう。天下も、楽しまなきゃ、ね。
今はまず好きなものを書き出して、好き。それじゃあそのワードを選んだ理由を考えてみるっていうのはどうかな。お昼寝、ゲーム、デビ太郎、全部天下の好きなもの。じゃあ大好きは、なあちゃん、ちゆきさん。好き、大好きに囲まれてると、てか楽しくて幸せ。それが天下らしさなのかはよくわかんないけど、天下好き、大好きに囲まれてたいな。そういう言葉とか気持ちを歌詞にすればきっと楽しくて幸せいっぱいな歌詞にできるよね。この気持ちもメモしとこう。